電子レンジで肉を加熱することは大丈夫なんでしょうか？時短レシピよく見かけますが不安ですということなんですが、電子レンジで肉を加熱すると栄養がぶっ壊れて全部やばいというふうに言う人いますけれども、そんなに気にしなくてもいいです。はい。そこまで気にしないといけないほど電子レンジがやばいよって研究はあんまりないので、言ってる人はいますけどね。言ってる人はいますけれども、ただまあ確かに電子レンジとか使うよりも低温調理やったりとか、適切な調理法を行った方が、体にいいというか、調理法としては正しいのは事実ですけれども、だからといって全部ダメってわけじゃないので、切り抜きいかがだったでしょうか？この動画の概要欄の方から今なら僕が作った D ラボ動画配信サービスですねの無料の体験リンクと僕のオーディオブックが無料で弾けるリンク入ってます。よかったらぜひチェックしてみてください。さらにチャンネル登録のもお忘れなく。それではバイバイ。